สุจิเดะですがお名前は私はココです。おいくつですか私は25歳です。どこから来ましたかダナンから来ました。家族は何人ですか家族は4人です。趣味は何ですか趣味はサッカーです。あなたはベトナム人ですかはい、私はベトナム人です。これは何ですかこれはエンビチューです。これは何ですかこれはノトです。このノートは誰のですかこのノトはジョンさんのです。ここはどこですかここは食堂です。トイレはどちらですかトイレはあちらです。あなたはどこですか私は教師中です。お国はどちらですか国はベトナムです。今何時ですか今9時です。毎日何時から何時まで勉強しますか毎日7時半から10時半まで勉強します。今週何曜日から何曜日まで勉強しますか今週月曜日から土曜日まで勉強します。毎朝何時に起きますか毎朝9時半に起きます。毎晩何時に寝ますか毎晩9時半に寝ます。あなたの授業は何時に終わりますかもう一度お願い。あなたの授業は何時に終わりますか私の授業は10時半に終わります。あなたはถึงโรงเรียนไหน行きますか今年のあなたはいつถึงโรงเรียนไหน行きましたか私は今年の7月ถึงโรงเรียนへ行きました。いつ日本へ行きますか今年の4月日本へ行きます。今朝何を食べましたか今朝何も食べました。あなたはタバコを吸いますかはい、私はタバコを吸います。はい、失礼します。